明日島屋初書籍が Amazon で予約開始。 Amazon 購入者限定のスペシャルな特典として限定の動画をプレゼント。予約お待ちしております。わかりました、お願いします。息子に引き継いで油そばを復活させます。石焼きチーズっていうのがあって、早いないないない、石焼きチーズっていうのがあって、早いないないない、今やっててよかった。何回やめようと思って、いやでも本当に嬉しいです。ほらこうやってね、心を動かすんですよ。じゃあその看板見にどうやって作るか、はい、見えました。はい、結論から言います。はい、リニューアル、リニューアル、はい、しましょう。はい、リニューアルのコンセプトは、はい、シナそば亭復活。スープ炊けないと思うんで、はい、シナそば亭が昔やってた油そばを復活させてほしいなと思います。はい、なぜかというと、味どうのこうのはそこも大事なんですけど、結局老舗というか、はい、ストーリーがあるところに人が集まるっていうのを最近すごく感じるんですよ。はい、最近京都王将か大阪王将がやってるんだけど、創業味みたいな。ああ。っていうように、はい、まあ、今若い子たちもそうやけど、ね、昭和っていうところがちょっと憧れがあったりだとか、はい、古いっていうものをもう一回再現さす。もし僕がこの店受け継いだとしたら、はいはい、お父ちゃんの昔のノートをひっくり返しました。うんうん、油そばが出てきたんですよ。お母ちゃんもね、一緒に働いてる時に油そばも人気やったんですよ。で、息子に引き継いで、その油そばを復活させます。っていう油そば創業味が一番目に。はい、で、2番商品で油そば2代目バージョンみたいな、まあ、名前はちょっと分からへんけど、はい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 、そこで自分なりにどんどん違う味入れたらいいかなと思ったんですよ。で、その中で僕が2代目の中に入れてほしいのは一部分をそのニラにしてほしいなと思った。あー、なるほど。そう、さっき言ったその辛みっていうところも補えるし、はい、パンチっていうところも増えると思うんですよ。なるほど、なるほど。そう、創業味はお父さんのレシピそのままできるだけ忠実に再現してほしい。で、二代目品そば亭の油そばは、さっきのニラがデフォルトでちょっと入ってるとかね。ってやれば、なんやろ、新旧でね、すごいいいお店ができるんじゃないかなと思って。あ、で、なるほど。歴史もあるし、で、昔から通ってるお客さんも嬉しいと思う。もっと言うと、バレンティンにファンが来ると思う。お前、お父ちゃんのことちゃんとリスペクトしてんなって。お父ちゃんの味を思い出させてくれてありがとうっていう。なるほど。どうですか、お母ちゃん。涙が止まらない。素晴らしい。その発想はなかったです。全然なかったです。ね、もう本当にね、あの、まあ、受け継いでくれただけでも私は嬉しかったんですけど、はい、このようにね、進んでくれればもっと嬉しいです。で、その中で、はい、僕たちって過去の歴史は変えないでしょ。でもそれはストーリーとして、おやじさんがちゃんとラーメン屋ここでやってた、はい、で油そばもあったっていうのはあんねんから、俺やったらノート全部出して、そのノート飾るから。あー、なるほど。お父ちゃんも喜ぶよ、ご先祖様もね。はい、私ここやっててよかったと思いました。今もう何回やめようと思ったか分かんないんですよ。え、そうなんです。本当に大変で、すごいな。何度もありました、そういう話は。本当によくやめないで来てやってくれたからありがたいと思いましたね。え、はい、ということでリニューアル決定です。実際どうですか、今の話聞いて。僕は今のコンセプトはすごいいいと思いました。いいと思います。で、実際にお母さんまだ働いてるんで、さっきもその話聞いたけど、うんうん、ストーリーはすごいしっかりもう持ってるんだなと、うん、 ね、それを使った方が絶対にいいと思います。これが例えば息子じゃなかったら使えないわけですよ。ああ、ゆうたちゃんは、はい、そのストーリーがものすごくいいと思います。なんでこのラーメンを作るか、うん、意味があって、それを食べてほしい、そう、お客さんに伝わる、そう、間違いない。そこにこのお店をやる意義も出てくるし、経営理念にもなりますよ。はい、おやじの味で地元の人たちをもう一回喜ばせようとかね。で、それを引き継いでいく。はい、お父ちゃん多分喜んでるよ。店名も書いて、はい、一旦リニューアルしよう。終わりました、うん、ほんならどこにも負けないコンセプトもあるし、歴史もあるし、ストーリー性もあるし、関東で生まれたその品そばっていう文化、さっき僕に言ったことを全部言語化して、それをお客さんに伝えた方がいい。お父ちゃんが亡くなってスープのレシピはあったんですか。あるんですけど。あります、あります。あるけど全然できなかったです。そう、それも買いたい、再現できなかった、悔しい。だから油そばのレシピがあった、それやとほぼほぼ再現できたんで販売します。
やばい、超有料級。有料級です、これは。想像もできなかったことでしたね。その時の商品名は何だぞ。品そば店の時の油そばは。油そば。元祖油そばと新油そば。そうですね。をメインにして。はい。メニューっていうのは、うん、今4種類やってるんですけど、メインなのが。うん、もうちょっと絞った方がいいんですかね。それとも。いらんよ。もう1個で勝負した方がいいってことですね。その元祖だけ食べに来てくれたらええみたいな感じ。で、ワンチャン俺の作った新しい方も売れたらいいよねっていうので。はい、じゃあもうこの2枚看板で行くっていうことですね。石焼きって石焼きチーズっていうのがあってですね。早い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 。もうこれもう構成品入れた時にかなり少なかったんで。品そば亭関係あれへん。関係ない。品そば亭っていう大きな柱。ました、はい、僕は絶対ずれだな。はい。いらんことしたらね。終わりました。やるときはちゃんと僕に連絡ください。終わりました。スープがなくてもいいと思う。で、元祖油そばがめちゃくちゃ売れましたと。それ目当てにお客さんがいっぱい来てくれました。で、お客さん食べた時に思い出を語るんですね。うん。あ、この味は懐かしい。ってなって、で、新油そばも食べてくれる。息子が作ったもんええやんと。で、そこの認知が取れたタイミングで限定で元祖新そばっていうのを自分なりにやりましたっていうのね。うんうん、お父ちゃんの見て、なんとか頑張りました。その頑張ってる姿に昔から来てるお客さんも、こんな感じやったみたいな。それで聞くね、お客さん。もっとどうでしたみたいな。もっと塩分高かったですかと。どんどん質問する。うんうん、このおっちゃんがこのお店をもっと支えてくれる。暇やからおっちゃん。おっちゃん。昔から通ってくれる、ね、方が多くて、こんなちっちゃい子が大人になってみんな来てくれるし。確かに。ここで育ったしね、ここの味を引き継いだから、それを生かしてやってた。はい。うちのね、おじいおばあも宮崎でラーメン屋やって。あ、そうなんですね。豚骨ラーメンをね、やってて。なんとなくは覚えとってんけど、去年ぐらいおかんに急に言われて。あんた昔からラーメン屋やるって言うてたの。え？そんなん言うてたの。そんなあんたがラーメン屋やって嬉しいわと。感動の回。お母ちゃん泣いてます。全然仲いい。全然仲いい。全然仲いい。いやでも本当に嬉しいです、本当に。ほら、こうやってね、人の心を動かすんですよ。コンサルタントっていうのは、人の心を動かすのが大事なんですよ。ありがたいです。僕はだから新しいものを生み出すんじゃなくて、どんどんヒアリングして、その奥にある核となる部分を探して、それをこうリブランディングするっていうのがすごい得意なんで、そういうのをしてほしい方は、まあ、ご来場ラーメンをやりたいけど、お金がない、人脈がない、経験がない人におすすめの独立支援、まだまだ募集中です。現在、芝園の会社ではね、約10名の方が今、この独立支援のプランで働いてくれています。で、内容としましては、1年間芝園の直営店で働いてもらいます。で、その1年間働いた上で、8割の社員から、何々ちゃんやったらもう独立していいよっていう OK がもらえる。そして2つ目に、芝園から、あなたやったらもう独立していいよっていう OK をもらえる。この2つの条件をクリアすれば、なんと300万円プレゼントします。その300万円を元手に地元でオープンする。それも OK です。それ以外、お金の借り方や運営の仕方、そういったノウハウも島屋が直接お伝えしますので、めちゃくちゃいい制度になってますので、募集の方お待ちしております。ぜひ働いてみたい、話を聞いてみたいという方は概要欄からチェックのほどよろしくお願いします。でやる。これ店内も全部こう変えた方がいいんですかね。こう雰囲気っていうか。昔の写真ないんすか。探せばあります、うん、俺やったらそっちに近づける。なんかそうですね、なんかこう昭和の雰囲気にしちゃおうかなっていうのも一時話があったんですけど、うん、そういう感じでもいいんですかね。こう店の中を塗り替えて、もう本当昭和っぽく。名前も変えた方がいいですね。変える。品そば亭。品そば亭に変える、うん、変えます。すごい。それはできるだけ昔の状態に戻す。看板もロゴとかあんねやったらそのロゴをそのまま使う。で、のれも昔ののれがあんねやったらそのデザインに合わす。ちょうど品そばって書いてあるのも未だにあるんですよ。あの木に書いてある品そば亭って。え？看板があるんですよ、上に。事務所に。え、持ってきてよ。持ってきます。使うな。一応なんか捨てらんなくて。そりゃそうやわ。これ。あ、そうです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 。同じ場所です。これが当時の品そばっていう、ちょっと重いですけど。こういうのはええんや。これが店内にあったんですよ。最高年だな。3店舗あったんで。あ、そう。あ、そうなんですよ。一番多い時。すごいやん、お父さん、こんな。もともとね、ラーメン屋じゃないんですよ、主人。あ、そうなんですか。でも自分がラーメンがすっごい好きで、で、もうなんか趣味でみたいな。私はもう絶対ラーメン屋だけはやんないからね。ずーっと言ってた。でも結局ラーメン屋ずっともう何十年もやってるんですけど。そんなんもどんどん書きましょう。伝えましょう。お父さんはもともとサラリーマンやったんですか。いや、違います。なんかもういろんなことやってましたね。いろんなことやってた。いろんなこと自営業で。ゴルフのモニターって言って、
500円を入れて入れるコインのスイング、うん、それを開発したんです。でゴルフ場にそれをずっと下ろして自分で作って、すごっ。その頃もビデオの出始めの頃です。すごいな。そんなお父さんが最終的に行き着いたのはラーメンと。料理はすっごい好きでした。なんか似てます、すごくよ。できるだけ再現していくっていうところにお客さんも共感してくれて応援してくれて、お客さんからしたらね、めちゃくちゃ話題になる。昔のお客さんからしたら、そうですね、おっちゃん連中は子供もいるし孫もいるわけよ。食べさせたいわけよ、自分らが昔食べたい。買い物行っても言われたのかな、島そば亭の人ですよね、すごい、ぜひ復活してくださいってぐらい。それはすっごい言われます、やっぱり。そう、元祖はほんまに元祖に近づける。で、バレンティンのやりたい新油そばに関しては、さっきのニラを入れる、はい、麺は 200g にする、はい、ちょっと原価考えながらやるっていうところと、はい、俺の中ではもうメニューいっぱいできてるけど、ここからちょっと有料になりますね。他なんか聞いておきたいことありますか？店内の雰囲気とか、こういうのってデザイナーを例えば入れた方がいいとか、うん、入れた方がいいよ。そんな予算かけられへんと思うから、はい、そうですね、まあ、昔の色に戻すだけでいい。そうは自分らでやったらいい。あ、まあそうですね、そんぐらいはまあできますけど、そこまでデザインする必要はないかなと思うから、はい、ただその完全に復活っていうことであれば外観も再現したいから、うちに言ってくれたら外観は再現してあげれる。できたこのスタイルも昔のスタイルに戻してる。こんなもうヤクルトの帽子かぶっとったらあかん。ヤクルトの帽子かぶ昔どんなスタイルでしょ、大家さんは。黒の T シャツだったり、体型がそっくりなんですよ、もっと大きかった。大酒飲みでしたから、ね。ああ、いいよ。そうそうそう。もう昭和やね。飲みながら仕事してた。飲みながらやってました。最高やん。いや、もう最悪でしたよ。頭はタオルとか巻いてました。タオル巻いてたね。それもマネして。わかりました。タオルで行きましょう。ズボンはどんなズボン履いてました？いつも黒いスラックスだったよね。そうそうそう。で、白い前掛け。ワローは白だったから、ね。必ず白だった。黒いのしないんだよね、汚すくせに。いいやん。そのままやりましょうよ。そこまで再現してってことですね。そう、もちろん。じゃないと意味がないよ。最高やね。なんかまあ、嘘みたい、私も、ね。だってもう新しくしなきゃいけない、いけないっていう意識しかなかったから、もう古いもの捨てていかなきゃいけないって思ってたんで。僕聞いた瞬間ね、またこいつなんか新しいことをまた言いようやろって思ってた。いや、そんなことは思ってないけど、私にはついていけないって思ってたから。これからはお母さんの主役です。いやいや、YouTube をいつも見てるんですよ。あれだ。見ろ見ろって。僕の影響でいつも見てます。はい。見てたんで。お母さんがそこを掘り起こしていかないといけないから、もう一度ちょっと思い出してもらって。リニューアルもしやんねやったら、うちはお手伝いはさせていただけるんで、まあもちろんお金はかかります。わかりました。リニューアルします。企業に関しては、あの銀行がね。銀行の担当の方なんで。ちょっとだけ貸してください。どうですか、今のお話聞いて、実際。いや、銀行員の店舗と全く違うお話なので、まあ、味の話だったり、店舗と比較できる話、違うアドバイスをしていただいているので、私も勉強になりましたし、こういうコンセプトでやっていくっていうことが、それをまた私たちの目線でお手伝いできるという印象が。なんぼなんぼ、なんぼかしら。年中食べに来てくれるんですよ、この銀行員の方たちみんな。とりあえずだからあれやね、順番をちょっと決めてリニューアルする日と、はい、でリニューアルするときはできたら常連さん呼んで試食会してほしい。お客さんも巻き込んでやっていけばもっともっとファンになってくれる。制服、内装、外観、ラーメン鉢もできたら。ラーメン鉢ないですか、ここは。これじゃないの？あ、それに品そば亭って入ってた。そう、これだったんですよね。それに店名が入ってたんですよ、品そば亭。そう、品そば亭っていう店名が入ってた。で、そこまでスープを入れればいいって言われてた。そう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 。僕が昔働いてた超老舗のもラーメンもこう、そうです。スープここまで。そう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 、決まってた。ね、いいよ。これが当時の品そばですね。初期の。チャーシューもやっぱ似てるね。そう、似てるんですよ。こんなん無料で置いたらダメ。売れるもんやねんから。はい、これは厨房に置いといて、はい、ニラトッピングをつけよう。元祖の方にニラトッピングしたい人もおるやろし。そうですね。それでちゃんと売ってて、儲かる体制作っていかないと。いや、でも煮干しとかすごい使うのかな。まあ、値段は上がってもいいと思う。昔よりかはね、材料費が上がってるんで、そもそも腹ごと取って出した。そうなんかね、とにかく取るんですよ、商売じゃないから。だから原価は高いし、手間はかかるし、本当やってらんないと思う。やってらんないよ、本当やってらんない。もう毎日地獄でした、最初。それもいい思い出じゃないですか。それも含めての品そば店を
活させるという企画が始まります。終わりました。で、島屋のところにちゃんとプロデュース払ってくれんやったら、はい、これをしっかり島屋の YouTube で追っかけて、町田市田そばドキュメンタリースタートでございます。実家近いんですか？あ、近いです、うん、じゃあ今度僕が来たら、お母ちゃんの手料理を食べて、手料理をお母ちゃんのお家に泊まるってことさっきの僕がやったことってヒアリングしかしないでしょ。あ、そうですね。そこに原石があるんで、それを掘り起こすという意味でお母ちゃんの家に泊まりはしないけど、まあ、始めます。で、そこで、ね、お父さんの話聞いて、あ、じゃあそれメニューに入れようとか、また新しい話を、あ、なるほど、行きましょう。わかりました。じゃあ町田市田そばドキュメンタリー第1章終わりでございます。ありがとうございました。ありがとうございました。しまやんオンラインサロンメンバーまだまだ募集中です。YouTube ではアップできない約50本の動画が見放題、そして楽しいオフ会。サロンメンバーはラーメン屋さん以外の方も多いです。例えば IT 事業の方だったり、不動産の方、海外でお店をやられている方や、超有名なラーメン店主の方もサロンメンバーになってくれています。そしてオフ会に参加するとたくさんの仲間ができます。オフ会で仲良くなって、そのまま後日ね、一緒に飲みに行ったり、そこでお肉屋さんの紹介をし合って、お肉の仕入れが安くなった方もいらっしゃいます。あとサロンメンバーになると、島屋の YouTube 撮影に同行することもできます。島屋に直接質問し放題、島屋特別価格での仕入れが可能になったり、島屋の会社で使っている業者さんも使える可能性があります。そんなめちゃくちゃ楽しい島屋オンラインサロンの入会は概要欄からよろしくお願いします。